F1 を頂点とするモータースポーツでは毎年夏休みになると来年の去就が囁かれますが、これはレースが行われなくてマスコミが暇なのが最大の理由と思われます。ですので私もジュジュ選手の来年を考えてみました。個人の願望順に挙げてみます。1、FIA、F3。やはり来年は F3 に行ってもらいたいです。先日のスパにユーロフォーミュラオープンでおなじみのシモナッツ選手が F3 にスポッと参戦しました。参戦チームが下位に沈んでいるチームだったこともありますが、結果的にユーロフォーミュラオープンってそんなにすごくないぞってことを証明した感じになっています。シモナッツ選手は次戦も参戦しますので、マシンに少し慣れたところでどの程度の走りを見せるかちょっと注目しています。シモナッツ選手は昨年ユーロフォーミュラオープンで6位に終わり、今年は優勝を狙っていました。今年優勝して来年は F3 と考えていたはずです。その前哨戦となりますので、それなりの結果を残さないと来年の F3 はなくなるかもしれません。また今年女性としてはソフィア・フローシュ選手が参戦しています。今のところ画面にも映らないくらい後ろの方を走っていますが、先日のスパではセミウエットコンディションでウエットタイヤを履いてポイントを取りましたので、この感じだと来年も参戦すると思いますので、ジュジュ選手との勝負が楽しみになります。2、ユーロフォーミュラオープン。もう1年ユーロフォーミュラオープンを走るのも悪くない考えだと思います。今年は初参加ということでまともな走りができなかったコースもあると思いますので、来年こそはと言えなくもないですが、果たしてユーロフォーミュラオープンが来年も開催されるのか疑問です。実質まともな参戦チームは元パークぐらいで、あとは弱小チームがお願いされて参戦しているような状況です。元パークのドライバーもやっと集めた感が否めないし、素晴らしいシリーズとは思いますが、消えてしまっても残念がる人たちは少ないでしょう。3、フレック。シリーズとしては間違いなくユーロフォーミュラオープンより格上と思いますが、マシンとしては重くて遅いタトゥースのマシンですし、ジュジュ選手が今乗っているダラーライフ320よりは劣りますので、ジュジュ選手にとっては参戦することにデメリットが多いと思います。F1 チームのサポートがあるのでしたら参加しても良いと思います。4、F2。ユーロフォーミュラオープンから F2 は無理があるでしょう。先日ジュジュ選手とユーロフォーミュラオープンでぶつかったジョシュ・メイソン選手が何を思ったか F2 に参戦してしまい、スパの予選中に単独スピンしてマシンを壊し赤旗を出して、そのおかげで予選途中に雨が降り出し、後半にスタートした選手が大きな被害を被りました。岩佐選手もその一人です。レースでもメイソン選手はペナルティーもらいまくりとまともに走れませんでした。F1 に上がれるかどうかの接戦でのポイント争いをしている上位陣にとって迷惑以外の何者でもないと思います。もう少し腕を上げてからとか、せめて前半戦から参戦してもらいたいものです。5、F1 アカデミー。来年 F1 アカデミーでは F1 チームカラーのマシンを10台走らせるそうで、そのマシンに乗る選手を F1 チームが指名するとのことで、ジュジュ選手にもぜひ乗ってもらいたいとダゾーンの柴田さんが発言していました。柴田さんはジュジュ選手の現在の状況をあまり知らずに発言したとは思いますが、さすがに今更また F4 はないだろうと思います。F1 チームが指定するのがジュニアドライバーにするということでしたら、参加する意味が出てくるかと思いますが、おそらく客寄せ工業的な意味での指名であると思われます。この他にもジュジュ選手には行き先はあるでしょう。新たな情報が入り次第また取り上げたいと思います。ご視聴ありがとうございました。